こんにちは、水多肉のカカです。ハウスに着くとまずは水路のチェックです。これが毎日の日課です。今日はペンデンスをカットしてポットに挿して増やしていこうと思います。ペンデンスって大きな花が咲くんですよ。ペンデンスを見ているとカカにはかわいいカエルが見えるんですよ。どのカエルが好きですか？トトが何か種を植えていますよ。何になるのか楽しみにしておきましょう。皆さんご視聴ありがとうございました。へそ多肉どうぞよろしくお願いします。